お疲れ様です。神崎です。清掃する予定だった列車が受刑者の来て飛んでっちゃったんで探しに行きます。以上。いや、それでいいわけなくないですか？今ここにいるのってこの辺の道路で逮捕されちゃった人たちですよね。こんな狭いとこにああいう奴らといつまでもいたらやばいじゃん。スピード違反、公務執行妨害、警察車両爆破。お前前から思ってたけど俺らのこと舐めてんの？おい、何したんだ！あれさえ払えば仕事するっつってんの。あの列車にまつわるヤバい都市伝説さんの聞いたことある。ミルキーサブウェイの掃除。これが皆さんの今回の社会奉仕活動です。何でもいいからまず一番前の車両まで移動して、そうすればこの列車止めるためのキーがあるはずだから。とりあえず先頭車両を目指せばいいのね。そう、先頭車両。銀河特急ミルキーサブウェイ各駅停車劇場行き。